さんゴシンデレラって私あんま知らないんだけど、手に汗かきますね。こうなったら5000人いてほしいです。いや、手に汗っていうか、もう全身汗びっしょりだよ今私全身汗びっしょり、平成っぽい風に喋ってるのが精一杯、手が震えてきたよ。なんか4900人うん、石原さとみさんのドラマから来たの石原さとみさんのモノマネメイクしたからだわ多分。うんうん、どうしよう、大劇場2杯分大劇場2杯分2劇場分になりそう。4900人見ても大丈夫、パニックありがとう。石原さとみさんはね、私ね、実は石原さとみさんとドラマで共演したことがあるんですよ。共演者なんですよ、実は。そうそう、さとみんがさとみんがデビューしたばっかりの時に「てるてる家族」っていうドラマに主演されてたんですけど、その時に宝塚音楽学校に入るっていうシーンがあったんですね。で、さとみんが宝塚音楽学校を卒業するっていうシーンで、実はさとみん、女優さん私っていう順番に並んで、音楽学校生の卒業生のモブとして出演してるんですよ。まあ、バッチリ同じ絵に、同じこの画角に収まっちゃってて、はい、共演者、ま、朝ドラ女優として、はい、やらせてもらって、はい、ありがとうございます。その時はすごいお世話になったなって、卒業生のモブとして出演しました。はい。見たけど覚えてない。いや、なんか私ね、結構ね、画面のど真ん中らへんのね、下ぐらいのところに映ってるよ画面の真ん中の下ぐらいのところに映ってるから見て誰か見て。やばい、来たー、やったー、5000人ありがとう。わー、少しお願いします。やばい、5000人ありがとう。稲葉物置50代ということで、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。バイバーイ。よし